子供110番で入っちゃった入っちゃった入れた。あーっとなんだすごいすごい、ちょっとコスプレお姉さんがいる。何のゲームですか、何のアニメ、それは携帯の時代こんな辺境にコスプレお姉さん、うわこれもコスプレおば、何これ、コスプレおばさんの家、いらっしゃい梅木、そういう場所か、ここコスプレ喫茶か、射撃ができる、なんですごいめっちゃごついライフルあるけど、なんだなんだ始まっちゃった、無料ですかこれは、金かかるならやめますよ。女の人撃っていいのかな、これ女の人は撃っていいやつ、撃っていいやつですか、撃っていいのか、子供は撃っちゃダメな気がするけど、どうなんですこれ、両親の問題ですか、撃っていいのか、あとリロードが知らずアートのキャラも撃っていいやつですか、はいすごい貫通する、はい撃っていいのか、そのこのね少女とあの知らずアート撃っていいのか、正直分かっていない、おっさんだけ撃った方がいいんでしょうか、一体何をさせられている、無料だということを信じてやっているが、無料これは無料、金がかかると後で言われても困りますよ、もう始めちゃったもんだから貫通せよ貫通、はいはい、あ貫通です、できたね今、はい、戻り際ちょっと貫通芸です、あと30秒あるけど長い、え遠い、いや貫通芸、電車できてる、電車できるわ、あーボーナスタイムだこれ、はい貫通芸です貫通芸、はい貫通芸、あしまった貫通芸できなかった、6秒残しで、え終了です、あいや書いてあったわ、チラザート打っちゃダメだったわでアスコアが書いてある、打っちゃダメなんだねこれ、これはなんか取った、なんかヤバそうなパネルゲットしちゃった、これえマイナス17、めちゃくちゃマイナスもらってるあゲーム変える、あーちょっともう一回なんかやっといて、なんかやっといたら何か起こりそうだからやっときますね、完璧すぎワロタ、撃破数53分の53、チラザート0、残り時間36秒、完璧ですよこれ、どっちか完璧だったらいいのかな、 A はさっきあれだったけど一応やっとくか、 A の方が的の数が多いようですね、でもさっきの B の方がパーフェクトが出ていたので、多分スコアが B の方が高かったが、これは一体何の意味が、パーフェクト出しましたよ B で、いらっしゃい、終わり、無料でできる射的や、あなたももしかして凄腕のガンマンですか、そういう可能性がある、まあいいや、とりあえず仕事に行くか、こんな無料の射的場が近くにあるとはね、あれってかこの人さっきの死体ではないのか、死体ではないですか、地獄の湯、獄の湯に仕事に来ましたよ、私が23歳大変だった、ね、ピチピチが、ああ猿の惑星だからね、あいつレイだっけ、レイってどいつだっけ、飲みすぎてたみたいなんだ、ああなんかナンパしてきたやつか、若いやつに多いんだよ、酔っ払って風呂に入るのは危ないですよ、たまにあるけどやめてほしいよね、ねーやめてほしいよね、うん、サルが方が大変だったんですよ、ああサル、うん、田舎だからね、来ることは来るんだね、でもサルなんてそこら中にいるよ、いやでも死体を眺めて喜んでいたんですよ、この辺ではよくあることだから気にしないね、怖すぎる、じゃあ今日は壁掃除、ね、壁の汚れに洗剤をかけて、あなるほどね、その後たわしでこすってね、洗剤のスプレーとたわしは掃除用具入れに入っているよ、今日は壁の掃除の追加ね、掃除が終わったら、はい、今日は常連の圭一さんが来る日だ、はい、久しぶりに来てくれるんだよね、常連だけど久しぶり、この日を楽しみにしてたんだ、圭一さんと一緒に風呂に入ってスーツを着たいかつい感じの男性だけど、必ずお通しするようにね、たとえルール違反をしていても必ず通す特例の人か、任せたよ、一緒にお風呂に入って尻でも触り合うっていうのか、圭一さんと大家さんをそういう仲なのかい、さてさあ来たぞ、いきなり圭一か、
圭一さんですか？違います、おばさん。何でしょう。はい、カミソリウェットティッシュシャンプー、カミソリ1丁、ウェットティッシュ1丁、シャンプー1丁、1000円ゲット。樋口さん1000円。はい、何でしょう。仕事、いや今は結構早かった方ですよ。若いからって仕事ができるんとちゃうんやな。やかましいや、ちゃっとやらなあかんで。じゃああなたの仕事の速度見せてもらってもええんですか？あなた猿に対応できるんですか？猿とか変態とか入れ墨お姉さんとかに対応できるところを見せてもらわなきゃ困りますよ。 でそこまで言うならあれですよね、ちゃんとルールは守ってるんでしょうね、お姉さんお姉さん、入れ墨、そのタオルの下ちょっと見せてもらってもいいですか？入れ墨が、ケツに入れ墨入れてるんじゃないだろうね。入れてるようならこれでぶったたいてしまいますよ。さあ今のところルール違反はなさそうだが、まずあと何をしたらダメなんだっけ。走るとか泳ぐとかね、それもダメなんだよな。意外と泳いじゃうタイプかもしれない。今のところそういえばサウナに入る人いないな。サウナの精霊は、てかそうだ、ここのやつバケツで集めるのやんなくていいのか。早い、消えた。あれ、おばさん消えよ、いる。まあ今のところ問題なそう、何でもないです。さあチンが来た、チンチン。さあついに圭一か。圭一じゃない、これはなんだ、どちら様。ウェットティッシュタオル、カミソリシャンプー。なんか音がすごいけど、ウェットティッシュ、カミソリシャンプー。何の音これ、ウェットティッシュ、カミソリシャンプーと、タオルついてたっけ。はい、タオル、タオル、ひょう、はあ、待って、1000円もらいます。お嬢ちゃん、え、その肝心なところは言わないんですね、声に出しては。心に語りかけてくる。痩せた方が持ってるぜ。いい体、料理なんかできるのか。まったく、え、料理、私できることにしたこう女なんだから当たり前だよ。こいつなかなか思想が偏ってそうですね。お嬢ちゃんならギリギリだけど合格かな。俺の女の人だよ。ここそういうやつしか来ないの。結構です。恥ずかしがり屋さんなんだな。嫌いじゃないぜ、好かれてしまった。今日のところはとりあえず風呂入るわ。まあこちらからもね、覗きに行くんで、貴様のものを見定めてやるっていうか、うるさい、これか。ジュークボックスがうるさかった、消しましょう。なぜかジュークボックスの調子が悪い。さあナンパの軟弱お兄さんは、入れ墨か、大事な部分に入れ墨なのか。お前そのこの感じで泳いだりする、そういうやつか。もうこちらにナンパしてきたからには、もうめちゃくちゃ観察される覚悟で来たってことでいいんだよな、お前。さあ洗ってみせろよ、体をよ、シャワーを止めろあれ、これは違反にはならない。止めた。おい、何、どこに行こうとしてる貴様。そこはダメですよ、温度が低いか、もしかして温度が低い可能性は。チーンって言った、あいつはあそこをずっと眺めてるな。ちょっと一旦温度だけ確認しよう。おじさん来た、ちょっと待って、温度は大丈夫そう、むしろ熱い方向に行きそう。ん、あれ、こんなの見えたっけ。見えたのか、なぜか監視カメラついてる。で、あなたはボディソープオンリー、ボディソープオンリーですね。違う、シャンプーじゃなくてボディソープ。それ、はあ、あ、どうした。え、変態お兄さんが来てます。そんなに、まあでもそんなにですね。そっか、まあでもいないことはないよな。うん、いっぱい来てくれるといいな。あ、なんだあなたは、この銭湯の出資者か。お、出てきた。あれ、さっき何してたお兄さん。なんかすごい顔が、表情おかしなことになってる。元気がない、でも反応しない。ちょっと棒でぶったたくか。え、まさかあなたそのまま、お兄さんそのまま出てくのは、規約には違反してないか。このね、銭湯の規約には違反してないけど、あの社会の規約に、社会の規約に違反する恐れがありますよ。大丈夫ですか。まあ、あなたは若干ね、まあ、塀の中にいた方がいいのかもしれないけど、あー出てちゃった彼の行く先はね、塀の中なのか、それとも怪しい世界の猿の空間なのか。あれ、ま、おい、写真を撮るな、写真を、殺すぞ帰りなさい。最後に、ダメです、その写真、カメラぶち壊すぞ、ぶち壊しますよ。風呂の中に、え、どうした、何か映りました、見せてください。力ないでくれ、もう帰るから私。はい、いや、その前にそのカメラを見せなさい。カ
カメラを、ああ、自分でつけていくスタイルか。カメラを見せろ。一体何が映ったか教えてくれてもいいじゃない。まったく、取られちゃいましたよ。何ですか？タオルとシャンプー。はい。金ゲット。タオル&シャ、間違えました。シャンプー。どうして？はい、小娘？小娘でーち。いや、若い男には結構好かれるんですよ。あいつ、私が働きたいって言っても、ああ、大部屋さんと仲が悪い。デンコ。すごい名前ですね。どうせあんたみたい猫には。この戦闘は務まらないわよ。もってあと3日ね。ふん。なんかもう、基本的には、嫌われ役みたいな。癖の強い客しか来んね。癖の強い客しか来んがね。さて、お湯の温度はそろそろ女風呂が冷えてくる？これね、絶対なんか出るよね。男風呂はなぜか熱い。熱めになっている。さあ、おばさん。入れ墨はない。あとなんだっけ？これ拭いといた方がいいのかな？誰かがすっ転んで怪我をするみたいなことがあるんだろうか。お金受け取るでしょ？カゴ入れて管理。うん。これは関係ないもんな。ほとんど。ここら辺もサウナで、あと髪とかをね、切ったりするかもしれないのか。なんかすごい、どうしたどうした、ああ、てか血出てない？ちょっと、おばさん、耳、おいおいおい、おばさん、まず、いや、いろんな意味で、ちょっと待って待って、帰って、あ、まあ、何でもないちゃった。帰りなさい。もう。小娘になんで、返さなきゃいけないの？いやいや、あの、血が、私が何しちゃってるの？ちょっと、あの、血で汚れてるっていうか、病院行ってください。あんたにこのバイトは無理で、もうそれでいいですから、病院行ってください。あ、掃除機、シャワーでね。何に白くなってるけど、すべてのテクスチャが剥がれたかと思った。私の浄化の力で直したか。いや、血が、おばさん？血は止まった？止まってない。大丈夫かな？完全にいっちゃってますけど。はい、いつの間に。なんか、外国の方ですか？なんか頭すごいっすね。そういう文化なんでしょうか。シャンプー、はい。あ、シャンプーでね。その頭を。しっかりと洗うってわけだ。大変ですね。お手入れ大変そう。あの、はい、何でしょう。何でもないの？いいんですよ。何でも言ってもらって。今まで来た客に比べればまともそうな雰囲気を醸し出してるから。一応、あの、日本のね、この日本のというか、この銭湯のルールだけちゃんと認識してもらえばいいですが、あれ、止まっちゃった。何でもない。とりあえず、涼んで、扇風機に当たりに来た。そのために1000円払うのはちょっとあれだと思うけど。なんだ？別に何か違反をしてるわけじゃないもんな。ここに来るいい男を眺めに来てる可能性はあるか。うん。大丈夫そう。こちら？ここでにらめっこしとくか。次の客が来るまでにらめっこ。あっと来た！来たぞ！ゴスロリお姉ちゃん、話を聞く。シャンプー、カミソリ、ボディーソープ、ウェットティッシュ、はいよ。ゴスロリコスプレお姉ちゃん。ロリータファッション。待って、もう一回、こっち向いてください。シャンプー、カミソリ、ボディーソープ、ウェットティッシュ。シャンプー、カミソリ、ボディーソープ、ウェットティッシュ。あ、ボディーソープだったっけ？めっちゃ聞いちゃった。タオルいいんですか？タオルは持参？その服が。その服のまま入る。清く正しく美しくエマチーです。どういうこと？ちょっと癖の強い人だった。蓬莱エマ。銭湯なんて久しぶりで、ああ、テンション上がります。銭湯とかでも来るんですね。あなたでもあれですか、射撃めっちゃうまいタイプですか？あの射的屋に常駐している、入り浸っている。あ、ちょっとすいません、あの、せっかくなんでちょっと一緒に見させてもらうという、特に対はないですよ。この、あの、銭湯のね、ルールなので、しっかりと見ないといけないんでね。申し訳ない。それだけはしっかりと見ないとね、ルールを守らないと私がちょっとね、消滅させられてしまうので。あ、そこでいいんですか？さあ、お姉さんは特にないですか？何も。今までで一番思わずじっくり見てしまいましたが、金髪は凄まじく綺麗だが、洗わなくていいですか？さあ、今のところ泳ぎ出す様子もなし。サウナとかいいですか？サウナとかいいですか？さっきのさ、あの、
外国の方、なんか立っとるぞ、怪しい人が。あなたは、消えた。誰だ、おばさん、今の、目が怖え。ちょっと待って、怖すぎる。怖すぎる、こいつ。ボディーソープウェットティッシュ、大丈夫ですか？その眼科とか大丈夫ですか？行かなくて。ボディーソープウェットティッシュ。ウェットティッシュ。ちょっと飛び出すぎな気もしなくもないんですけど。血じゃないよ、こっちが血だよ。早くしろ。いや、その目玉を早くどうにかしろよ。お姉さんは？お姉さん、射的お姉さん。ああ、今出てきた。特にまあ、違反はなかった。目立つ格好ではあるけど、問題があるということではない。で、下打ちギョロメお姉さんは、なんか、すごいな。髪型が。髪型が、和服とか着てそう。このね、この、少女なお姉さんとは、裏腹に、お、ついにサウナ、いや違う。端っこを取った。端っこを取り、特になんもないですね。あの人も今のところ、そんな違反をする感じじゃない。ここに誰かいたけどね。あの人は帰ってない。何をする気だ、やはり。なんで、話を聞くなって、待って、今話を聞かれた。何か問題でも。はい。いや、タオル。ああ、拙者日本のタオル小さい。ああ、わかりました。なるほどね。大きめのタオルが欲しいということ？それか、まあ、何枚か欲しいのかもしれない。待ちな。マスクね、マスクマン。くらえ。どう？話を聞く。タオル、あれ？でかいタオルがどっかにあるか？はい、すいません。ああ、持ってったか。タオルが必要だったらしい。なるほどね。まあ、日本語はちょっと不安だったから。はい、待ちなさい。話を聞こう。タオル、はい。あなたもタオルか。てか、背小さいですね。あなた、年齢だけ確認させてもらっていいですか？えへへ。銭湯楽しみにしてたんだよね。あ、そっち。なんかね、年齢を詐称して、そっちに行くかと思ったけど、普通に背が小さいだけの人か。それは失礼しました。さっきの頭が和風おばさんは、なんか立ってる。あ、もしかして、あれですか、温度が低いとか？ん？そこから反射して男子風呂を眺めている。温度が低いってことはないよな。立ってるだけなら追い出す理由はない。温度はどうですか？男子風呂がこれ、女子はギリギリ大丈夫。さあ、さっきのちびっこくんと外国の方が一緒に入って、はい、君は頭は崩れていない。ちびっこ消えたな。ちびっこ消えやがったぞ。あれ、故障中じゃなかったっけ、こう。治った？入っちゃった。ちびっこ、隠れてるな。隠れて、こそこそして、こそこそして女湯に入ろうとするね。確かにボイラー室繋がってるもんな、これ。女湯に入ることは可能。危ない。あ、彼は帰った。あれ？ちびっこは消えた。また消えた。ちびっこ系は消える運命にあるの。そりゃ困り。うわーん。あ、お前アパートの前にいたな。チンしたお前。あ、ちび、おいおい、待て、ちびっこ、てめえ。お前、今女湯から出てきたろ。おい、話を聞き合わせろ。てめえ。あ、これ、あいつダメだったか。あいつダメだったっぽい。女湯にいつの間にか侵入されていた。やらかした。で、あれ？あなたは？金だけ払って入っていく。これも失敗では。金は受け取ったけど、まあ、いらないということかな。くそ、あれ失敗したのは、これやっぱ失敗しない方がいいんだろうな。マルチエンドということを考えても。まあいいでしょう。ゲームオーバーにさえならなければ。でもこれあれかな。全日程を通して3回まで。何そのゆっくり。めちゃくちゃゆっくりじゃん。俺の感知能力がすごくアップしている。そのまま、どこ行く気？そのままお風呂に入るの？世界がゆっくりに見える。どうした、お兄さん？変える感じ？お兄さんめっちゃ動きゆっくりだけど。お兄さんがゆっくりなのか、それとも私の感知能力がアップしたのか、それがわからない。わかりませんよ。くそ、女湯に侵入されていたとはね。さすがにこれ拭いた方がいいのでは。絶対に滑る。絶
対に怪我人出るよこんなの。おりゃあ、まあ、このくらいにしておきましょう。多少の残しはね、多少の残しは許されるでしょ。でさっきのアパートタバコ吸いお兄さんは消えた。帰った。服は脱がない。く、帰ったな。特にヤバい客判定にはなってない。さっきの、はい、お姉さんですか。話を聞こう。タオル、シャンプー、ボディーソープ。タオル、シャンプー、ボディーソープね。ボディーソープとシャンプー、よいしょ。へい、金どうぞ。あんたさ、また文句ですか。若いのになんで。ああ、ちょっと都会に疲れちゃって。他にもっとあったでしょ。あったんですけど疲れたまま疲れちゃった。成り行きです。はい、成り行き。どうせニートかなんかなったでしょ。 いえ、都会で疲れたんです。信じてください。いかにも私かわいくて働けませんって感じだもんね。まあそれでね、田舎に来たのは否定できない。で、男は。はい、男いませんよ多分。いません、てんてんてん。あえてぼかしておく。いやー、ちょっとわかんないかな、その顔。何、ムカつく。まあ彼氏がいたとしてもしょうもなそうな男だろうね。あんたにはそんなやつがお似合いよ。あなたは彼氏になそうですね。まったく、若いってだけでひがまれる。こんな世の中悲しいですね。ああ、しまっちゃう。まあでもお姉さん、そんなあなたも。はい、帽子は、帽子は脱がなくていいんですかそれ。あれ、これは帰った方がいいんだっけ。帽子は着衣のも入るのはまああんまり良くないよね。水着の着衣、水着じゃないからいいのか。ギリギリいいのか。どうなんだ、帽子のまま入るのは。ここは臨機応変。いや、サウナ、確かにサウナハットという可能性。あれ、落としてった帽子。てか今こっち入ってったよな。確実にお前も男風呂に行きたい派か。男風呂、ボイラー室を通って男風呂に通じているのを知っている。てか温度下がっとる、温度下がっとる。せめてこれだけは上げておかないと。それ、もう一丁。まさか温度が下がっているということを教えてくれた心優しきお姉さんだったか。あー、お姉さん。別のお姉さんだよ絶対。さっきのと違うお姉さんがいた。で、こちらには侵入されていないが、お姉さんは、お姉さん大丈夫。ここもそろそろ拭きたくなってきたが、帽子ハットお姉さんは、あーっと、これ、うん、スーツグラサン。はい、すいません、スーツグラさん、ちょっと待ってください。俺さ、でも服はまだあるんだよな。お姉さんは、お姉さんの行方だけ、帽子落として消えたけど、消えたかもしれん。一旦スーツお兄さんの、はい、すいません、スーツお兄さんのスーツかな、微妙なラインだな。繁殖機構、ボディソープ、はい、ちょっと違うか、ちょっと違いますかね。ボディ、じゃあ間違えた、どうしても。はい、新しい、あ、ケイチさんじゃん、やっぱこの人だった。これケイチ、ケイチさんね、ケイチさんフルボイスではない。これからよろしく、よろしくね。大江さんと知り合い、何、尻を触り合う仲だと聞きましたけど大丈夫ですか。さっきのお姉さんはまだ出てこない。ケイチさんが風呂に入る前にもう一回確認しよう。ボイラーシェイク、さあいますか。さっきのお姉さん、帽子を落としましたよ。帽子を落としているが、はしごがあることも覚えてる。風呂の温度は大丈夫そう。ということは、圭一さんが風呂でよからぬことを、ん？おっと、背中を流してくるとか言い始めたぞ。嫌です、わかりました。あ、でもなんか言うことは全て聞けって言われてたっけ。しょうがないな。聞いてやるか。お背中を流し、いや、ダメだこれ。こいつ、より立派な入れ墨を入れてやがる。あのお姉さんように完全に立派な入れ墨を、あ、でもこれ消せそうだな。この特殊な洗剤であなたの入れ墨消して差し上げる。消えなかった、終わりましたな。はい、なんでこんなところで働いてるんだ。いや、これ以上はできませんよ。これ以上のサービスはできませんからね。オーナーと知り合いで、ああ、まあオーナーとね、知り合いだったんですけど、うん、あのおっさん、おじきかなんかか。まあいい、この銭湯はうちがバックに、あらー、ついてるから安心だぜ。ケツ持ちだったこの人。俺たちのおかげで成り立ってるようなもんだ。銭湯の名も昔からいけすかないやつだが、
ちゃんと俺らの指示に従ってるから、まあ少しは好きにさせてやってる。ジョーちゃんを呼ぶことも俺が許可したんだぜ。ああどうも、すいません、ありがとうございます。実際に会って気が変わった。お前こんなところにうちの会社に来ねえか、引っこ抜かれようとしているぜ。ジョーちゃんだったら。そうだな、それなりにいい待遇にしてやるよ。何ちょっと怪しい仕事じゃ、ああないでしょうねと言おうとしたら断る。おーっと、おじいさん、ケイチさん、あ、いい度胸してる、いい度胸ですよ。私はお姉さんも追い返しましたからね。お前みたいな弱い女、断れる立場じゃねえんだよ。弱いかどうかやってみなきゃわからねえぜ。おじさん、俺はお前を無理やり会社に入れることだってでき、お、暗くなった。え、鼻血。お、ケイチさん、まさかこのまま、あ、この歩き方はどこかのお兄さんと同じ。鼻血を垂れ流しながら全裸で外に歩いていき、社会的に死ぬことを強要される恐るべき能力と思ったら着替えていく感じ。ケイチさんは着替えるだけの自我を持っている。そうなのか、ケイチ、あ、着替えるだけの自我を持っていた。でも鼻血は、鼻血は止まらない、止まらないというか止める気もない。社会的には死にづらくなったが、でもこれで多分猿の惑星かどっかに連れて行かれるんでしょう。ケイチさん、まさか靴を履く元気もある。すごい、すごい精神力だ。操られながらも、俺は絶対社会的には死なないぞという鉄の意志、鋼の意志だが、帰っていってしまった。あ、ていうかこの人同い年じゃね、よく見たら。指名手配犯、はい。小樽の光が流れ始めてしまった。じゃああれ、あ、これで、ん、掃除は持ってんだっけ今。待って、このパネル、そういえばなんだもらってるけど、このパネルはどこにはめれば。持ち物にあるのは分かったけど、あっと、おじさん、こっからじゃ喋れないんかい。補充して、大家さん来ましたよ。ケイチさん、仕事間違えた、ね、いや、そうなんですよ、一人ね、ちょっとやらかしちまいましたよ。まあまだ許せる範囲、よかった、許してもらえた。明日は頑張って、ね、はい、ちょっと変態はなるべくね、見逃さないようにしたい。ところで、ケイチさんはちゃんと来た？来ましたけどね。ケイチさんの様子はどうだった？いや、鼻血を垂れ流しながら、何か変わったこととか。社会的に抹殺されないように頑張っていましたけど、うん、様子がね。そうかそうか、お、あのケイチさんでも喜んでいる。ケイチさんにやっぱり呼んでよかったよ。鼻血を出させるために呼んだのか。じゃあ掃除してから帰ってね。このおっさん、かなりいろいろ周到に準備してるのか。私は影響を受けないから働かせてもらってるみたいな。あれ、今回はこれだけでいいのか。はい、なんかぐちゃっととか、壁を掃除しろって言われたっけ。シュー、あ、なるほどね。シュッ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 、ほら全部、はい、どうですか、これで、はいはい、なるほどね。これで全ての壁を、全ての壁が私の浄化される。フロア今回抜かなくていいのかな。抜かなくてよさそうですね。あれ、ここの壁だけ汚れが落ちないどころか、新たなアートができて、し、誰か来たし、うん、ベルの音がした、行ってみよう。そして帽子を落ちたまま片付けたいけど、張り付いて動かない。誰かがやってきましたよ。どっちから見る、こっちから見て、ええ、どうしたどうしたどうした、何か緊急事態が、あ、ボイラー室から煙が、何をしている、ボイラー室で。あのお姉さん、あれか、帽子のお姉さんか。ボイラー室で何を、焼身自殺かするんじゃないぞ。頼むぜお姉さん、煙、なんかすごい黒煙が上がってる。お姉さん、何をしている、タオルが抱かれている、腕、動き方が、え、こん中行った、今こん中入ってった、大丈夫、あ、温度が下がってる、あ、なくなっちゃった、火が完全に消えた。一応燃やしといた方がいい。いや、何かがある、ん、首飾り、髪飾り、どっち。結構綺麗な飾りがあった。一応火は強力にしといた方がいいですか。男子風呂の火が完全に停止した。そうだな、低い時は、ん、低い時は上がる、いや違うな、これで入れて、でも燃えないもんね。ここに何か触れそうだけど触れない、これも触れない、これ関係ないのか。今は、ああ、おじいさんどうしたんだい。いや、なんかお姉さんがすごい動きをしながら消えていったんです。煙が出ていて、ああ、またか、よくあるんですか。俺が直しておくから、はい、お風呂でも入って帰りなさい。覗かないでくださいね。じゃあ火は、まあ、女子風呂はねついてるから良さそうだけど、
大家さんといえども私の入浴シーンを見ることはできないのよ。そこは肝に銘じておきなさいね。さてじゃあ入るけど、あと壁のなんか模様が現れてしまったから、そこね、明らかに女子がこの風呂場にもう一人いませんか。私はそこそこ美少女という自負を持って働いていけさ。あー、声かけられた、声かけられた。さて洗ってから、はい、下向く。声かけられてるけど、めっちゃ声かけられてる。私はちょっと洗うのに忙しいんでちょっと待ってください。D を連打してるんです。 D よ、あのじゃないよ。